appears it hasn't taken me very far. I've tried to be my own all in all and everything, but it's just been a hard and arduous thing. When I look back upon the life. はい、ジョジョ、どうもこんにちは、シェフロピアです。ですね、今日はいつもの戸隠キャンプ場にやってまいりました。今日はね、なんかペッパーランチ、ペッパーランチを作っていこうと思います。TikTok で、はい、ほら、今日は焚き火でね、ペッパーランチという形でご紹介したいと思います。じゃあカルボッチャマもご飯ということで、じゃあわしらも作りますかね。この文明の利器を使って。なんかバーベキューとかっていうと夏をねイメージされる方多いと思うんですけど、やっぱり一番ねこの過ごしやすいのは春夏だよね、春秋だよね、やっぱり。戸隠だし結構気温も低いだろうっていうことで、22、23度だった。そうだからね、今日タープ持ってこなかったんですよ。じゃあちょっと今日僕カメラやるんでね、はい、サツコシに並べていってもらおうかな。はい、かな。でニンニクと生姜をちょっと絞って。熱い、じんわりあったかいぐらいのところで、もうここにのけていっちゃいましょう。熱い。ご飯の中にご飯。ご飯どんぐらいだろう。こんな感じでいいよね。うん、おいい感じ。ぽくなってきたよ。そうだね。おお。うわあ。すごいです。順番逆だったんでしょ。うん。バター。うん、うわあ、すごい。美味しそう。じゃあ盛り付けも終わりましたんで、じゃあ焼いていきますか。はい、もうここまで来たらもうあと火力を上げてもう混ぜるだけだから誰でもできるんだよね、これ。じゃあ行きましょう。はい、あ、カルボ、危ないよ。じゃあ温まってきたんで、そろそろマジェマジェしていこうと思います。そんなん美味しいに決まってるやん、ね。これは確かにバーベキューっていうかアウトドアいいね、うん、早いしさ、うん、確かに。例えば夕ご飯とかは、うん、なんか例えば煮込みね、赤ワイン煮とか、うん、だけどさ、キャンプ来た時の昼ご飯ってささっと済ましたかったりするから、うん、たくさん入れるっていうの、うん、とかも、ほら、お子さんってさ、お腹空いたらもう早く食べたいって感じじゃん。あ、確かにね。だからこういうのは本当にいいんだろうね。これは便利だ。うん。OK。じゃあちょっと調味料系を、今日はエバラ焼肉のタレ、醤油味で。わ、音が。あ、美味しいに決まってるやん。うん。ペッパーランチなんでね、やっぱペッパー多めの方が美味しいと思う。まあ、焼き肉のタレもちょっとやってもいいかな。あ、そう。塩は、あと、おのおのって感じ。焼き肉のタレはちょっと、ちょろっと一周ぐらいで、そのぐらいで。仕上げにね、このもう味がある程度決まったところで、チーズ。このグローブをしながら調理もさ、うん、アウトドアだから許されるみたいなとこあるよね。これ厨房でこれでやってたら絶対確かに衛生的にどうかと思いますってなっちゃうけど、チーズ、破壊力もやばいし、カロリーもやばいし、ね、美味しそう。
いいんじゃないですか、こんなもんで。ね、うん、美味しそう。よし、食べよう。これは昼ご飯最高だね。ね。じゃあいただきます。いただきます。うん。うんふん。あ。うまっ。カルボ。ちょっとこれ ね、美味しいですね。でね、味がやっぱり結構しっかりめだから、あんまりこれね、和牛でやったらいいかって言ったらそうでもないと思う。うん。シェフからのロケーション最高じゃん。山にいながら。こっからがね、マジでこんな感じでね、もうこの戸隠連峰をね、こう見ながら。まあでもね、戸隠キャンプ場すごいいいとこなんでね、ぜひぜひ。あのまあこのご覧の通りワンチャン連れも大丈夫ですからね、リードだけつけていただければ。今日のねこの場所がね割と真ん中辺なんですよ。あっち側が入り口の方で、真ん中辺だからちょっとね人が多いんでね、うちのカルポッチ山みたいにちょっと吠えやすい子はあっちの端の方とか、あと向こうの方にあの川沿いのねエリアがあるんで、そっちの方がねもしかしたらいいかもしれないです。食後の運動をしたいと思います。はい、なんで、あ、やべ、いや下手なんだからもっと前じゃないの。あ、ごめんなさい。ゲームにならないということで、お疲れ様でした。